学部4年後藤翔太です。発表題目は学び合いに取り組み始めた教員の困難に関する研究、課題作りの悩みに着目した比例的研究です。よろしくお願いします。発表は以下の通り進めていきます。まずは問題の所在です。中央教育審議会は教員の資質能力に関し、教員が探求心を持ち学び続ける存在であることの必要性について述べています。また具体例として知識技能を活用する学習活動、課題探究型の学習、共同的な学びなどを挙げており、新しい教育をデザインし実践する能力を求めています。佐藤は現在の教育を踏まえ、今後の教育の在り方として教師の指導を中心とする学習から子どもの学びを中心とする学習への移行を目指しています。こうした中、子どもの学び中心の学習を目指し、その実践者の変容に関する研究として、藤田は実践者が新しい教育方法のイメージをつかみ授業運営を面白く感じていると効果を感じつつも、同時に新任者が初めて授業を担当する際と同じ体験をする違和感を覚える、うまくいかないのではないかという懸念など、同時に不安も感じていることが分かりました。子どもの学びを中心とした学習の一つに近年広まりつつある教育として、西川は学校は多様な人と折り合いをつけて自らの課題を達成する場であるという学校観、子どもたちは有能であるという子ども観、教授は子どもたちに任せるべきであるという授業観からなり、学習者相互のコミュニケーションから自由なコミュニケーションから課題達成を目指す学び合いを提唱しています。また西川は学び合いの授業観の中で教師の主な仕事を目標の設定、評価、環境の設定の3点に分け、授業において教師の直接的な教授を極力控えることを説明しています。学び合い学習は従来の指導と異なる部分が多く、実践する中で困難を感じるのではないかと予想されます。学び合い実践上で感じる困難に関する先行研究として、加藤は学び合い実践者が抱く不安は子ども間、授業間、同僚・保護者の理解が多数であると述べており、また二ツ橋は勤務校で唯一学び合いを実践されている教員が抱く不安に授業づくりに関する悩みが多いことを明らかにしました。このように学び合い実践上において困難を感じている教員がいるという実態があることが分かります。これらの研究を踏まえ、実践者が抱える困難には学び合いの考え方であるうちの授業観、さらに課題設定、課題作りに関する悩みが大半を占めていることが分かりました。またこれまでの研究の調査対象は子ども間、授業間、同僚・保護者の理解に関する悩みについて、それぞれがどのように解決されていくのかを明らかにしているが、授業間のうち課題設定に特化した研究は行われていません。そこで調査対象を学び合いに取り組み始めた教員の課題作りに関する悩みがどのように解決されていくのかに限定し、課題作りで悩んでいる教員の実態に沿った調査ができると考えました。そこで研究の目的です。本研究では学び合いに取り組み始めた教員の課題作りに関する悩みの実態と、学び合い授業における望ましい課題を明らかにすることを目的とします。調査対象、期間、方法、内容です。調査対象は学び合いを実践している教員、または実践しようとしている教員70名を調査対象としました。その中で課題作りに悩んでいない教員は52名、課題作りに悩んでいる教員は悩んでいる教員は52名、悩んでいない教員は18名、その18名の中からさらにインタビューを引き受けてくれた教員5名に対しインタビュー調査を行いました。調査期間は2014年1月と10月から12月です。調査方法です。学び合いを実践している教員、または実践しようとしている教員にアンケート調査を行いました。さらに
課題作りに以前は悩んでいたが、現在その悩みを解消し、実践している教員にインタビュー調査も行いました。調査内容は、まず課題作りに関してどのような悩みを持っている教員がいるかです。質問項目は、あなたは課題作りのどのような点で悩みを持たれていますかです。これは先ほども申しましたが、実践者が課題作りのどのような点で悩みを持たれているのか、その実態を調査するために行いました。次に、課題作りに関して今は悩んでいない実践者がどのようなことを意識して課題を作られているかです。質問項目は、現在どのようなことを意識して課題を作られていますかです。こちらも先ほど申しましたが、課題作りで悩んでいない実践者が現在どのようなことを意識して課題作りをしているのかを調査するために行いました。次は、課題作りで悩んでいない実践者が課題作りをどのように考えているのかを実際にインタビューしての調査です。質問項目は、1つ目、今現在課題作りに悩まれていますか。2つ目、学び合いを実践し始めた当初は課題作りに悩まれていましたか。3つ目、どのようなことに悩まれていましたか。4つ目、どのようにしてその悩みを解決されましたか。5つ目、今はどのようなことを意識して課題を作られていますか。6つ目、なぜそういった考えに至りましたかの6点です。これは学び合い授業における望ましい課題を調査するために行いました。本研究の構成です。分析1では、学び合いに取り組み始めた教員が課題作りのどのような点で悩んでいるのかを明らかにします。分析2では、学び合い授業における望ましい課題を明らかにします。以下の流れで分析を進めます。結果と考察です。それでは分析1に入ります。先ほども確認しましたが、目的は学び合いに取り組み始めた教員の課題作りに関する悩みの実態を明らかにすることです。分析方法は、アンケートの調査結果からどのような悩みを持つ教員がいるのかを分析します。分析結果です。ここで黄色の斜線に着目すると、指導要領を網羅できる課題、難易度をどのレベルのものを出すか、1時間に複数の狙いがある場合の課題設定方法など、多くの悩みが課題の構成、分量、難易度についてであることが分かります。分析1のまとめです。学び合いに取り組み始めた教員の多くは、課題の構成、分量、難易度に関する悩みを持たれているという実態が明らかとなりました。続いて分析2です。こちらも先ほど確認いたしましたが、目的は学び合い授業における望ましい課題を明らかにすることです。分析方法は、課題作りで悩んでいない実践者に対し、アンケート調査とインタビュー調査の結果から悩みの解決方法とそれらの傾向を分析します。分析結果です。こちらは黄色の斜線に着目すると、課題が全員に分かれて本時の達成させたい目標を提示し説明できる課題、少しでも友達同士が触れ合ったり説明し合ったりできる課題、最も学力的に難しい子が分かる文献の課題など、評価を意識して課題を作っているのではなく、授業の主役である子ども自身を意識して課題を作られていることが分かります。続いて、課題作りで悩んでいない A 先生へのインタビュー結果です。実践し始めた当初の悩みをお聞きしました。その結果、黄色の文字に着目すると、国語は何を求めればいいんだろう、社会は何を求めればいいんだろうという会話から、実践し始めた当初は学び合いに取り組み始めた教員と同じような悩みを抱えていたことが分かります。続いて、今現在どのようなことを意識して課題を作られているのかお聞きした結果です。こちらも黄色の文字に着目すると、素直な、シンプルなという言葉や、社会についても本当に指導書にあるようなものを参考にしながら作っていますという会話から、シンプルなという言葉や指導書という言葉が出てきました。続いて B 先生に学び合いを実践し始めた当初の悩みをお聞きした結果です。こちらも同様に黄色の文字に着目すると、私が専門が社会だったので、社会の課題を作るのには結構悩んだり凝ったりいろいろ考えたりすることはありましたという会話から、実
実践し始めた、こちらも同様に実践し始めた当初はアンケートの記述と同じような悩みを抱えていたことが分かります。次に、今現在どのようなことを意識して課題を作られているのかお聞きした結果です。こちらも黄色の文字に着目すると、子どもと私たちの間に教科書っていうのがある、教科書を使ってそれに沿って勉強を進めていこうという会話から、こちらも同様に教科書を使った課題で実践されていることが分かります。分析2のまとめです。インタビューを進めていく中で、課題作りに対する悩みを解決された実践者の多くは、教科書の問題や指導書を活用した課題、つまりシンプルな課題を意識して作られているということが明らかとなりました。しかし、なぜどの実践者もシンプルな課題を意識して作られるようになったのでしょうか。そこで実践者に対し、実践し始めた当初の悩みから、なぜ今現在の課題に対する考え方に至ったのかインタビューをしました。まずは A 先生の発話です。黄色の文字に着目すると、それを子どもたちが全員できるようにすることということが大事だという言葉から、子どもたちの活動に焦点が当たり、その活動の様子で課題に対する考え方が変わっていったことが分かります。次に B 先生の発話です。同じように黄色の文字に着目すると、子どもが分かるようになった、成績も上がったということを実践の中で積み重ねていくと、やっぱりそれで掴んでいったんじゃないかなという言葉から、こちらも同様に子どもたちの活動の様子や子どもたちの成績の様子から課題に対する考え方が変わっていったことが分かります。後述です。学び合いに取り組み始めた教員の多くは、課題作りの構成、分量、難易度に関する悩みを持たれているということが明らかとなりました。さらに、学び合い授業における望ましい課題は、教科書の問題のようなシンプルな課題であるということが明らかとなりました。今後の課題です。研究を進める中で2点が課題として残りました。1点目は、今回の調査で学び合い実践的に着目して分析をしませんでした。この分析が今回の調査結果にどのような影響を及ぼすのか研究していく必要があります。2点目は、今回の調査では学び合い授業における望ましい課題は教科書の問題のようなシンプルな課題であるということが明らかとなりました。しかし、なぜシンプルな課題が学び合い授業における望ましい課題であるかを子どもたちの成績の様子など成績を使った研究をしていく必要があります。引用参考文献は以下の通りです。終わりに、今日に至るまで私は多くの方に支えられてきました。石川淳教授には、ゼミの時間を通して人の話を顔色を変えることなく、素直に話を聞くことの大切さを学びました。また、教職デザインコースの先生方の講義では、違った視点から教育に関する、幅広い知識を得ることができました。石川、飛龍、リゾート研究室の院生学部生には、研究のまとめ方や分析の方法など、多くのアドバイスをいただきました。私が今日このように発表することができたのも皆さんのおかげだと考えています。本研究を調査するにあたりご協力していただいた全国各地の先生方には感謝を申し上げたいと思います。また、今年の4月から教壇に立つ自分にとって、この大学4年間で学んだことを生かしてこれからも一生懸命頑張っていきたいと思います。ご清聴ありがとうございました。どうもありがとうございます。ただいまのご発表に対しまして何かご質問ご意見ありましたらお出しください。発表ありがとうございました。笠原準備室学部3年です。この最終的に、学び合いをする上で、
最初学び合いに取り組み始めた教員の悩みに対する解決方法は西川先生の本を読めば分かるということでいいですか？その通りです。じゃあ、それを踏まえるとこのそれで大丈夫か全然無視して学び合いを取り組み始めた教員っていうこの皆さんは西川先生の本を読んでなかったっていう解釈で大丈夫？ちょっと複雑になっちゃうので一回忘れてください。はい、解決方法なんですが、実はそれもここに載せなかったんですけど調べてあって、解決方法はその子どもたちが授業で課題を与えられた時にいろんな人に聞くことをすると思います。でそれと同じように教員もそういう課題に対する悩みにぶち当たった時に同じ実践者同士で相談したり、その先ほどおっしゃったように西川先生の本を読まれたりというように子どもたちと同じようにして解決されているということが明らかとなりました。以上でよろしいですか？はい、ありがとうございます。その他にご質問などはございませんか？ありがとうございました。石川先生の質問です。一つ質問なんですけれども、調査対象が小学校、中学校、高等学校という感じですけど、その参考書を共通した計画をされたかなと思うんですけど、その講師によって悩みが違ったりすることがあったのかをもしあったとしたら、質問ありがとうございます。その講師によってその悩みが違ったかどうかということなんですけど、先ほど出したところはここなんですけど、この講師によっての違いといえば、中学校、高等学校ってなると専門教科なので、そこの部分の、指導要領、自分の教えたい教科の指導要領を網羅できるかっていうところとか、あとはその高校ってなると、学力がある程度絞られた上で入ってきてるじゃないですか。そういった中でその難易度をどのレベルのものを出すのかという違いが代表的でした。はい、ありがとうございます。その他にご質問はございますか？少し時間が早いのですが、こちらこれで終了させていただきます。どうもありがとうございました。